おはようございます。7月11日火曜日の朝です。今朝は部屋の温度がすでに30度を超えています。暑い一日になりそうですけれども、今日もゆったりと一日を始めていきましょう。では仰向けになってください。床に体を預けてください。床と体の接地面に気持ちを向けてください。かかと、足首、ふくらはぎ、膝の裏、ももの裏、お尻、ウエスト、背中、肩甲骨、肩、二の腕、肘、前腕部、手首、手の甲、首、頭、どこが床についていて、どこが床から浮いていたでしょう。右側と左側でその違いはありましたか？ではゆっくり鼻、鼻を左に向けたり右に向けたりしてください。やりやすさに違いはありますか？動きをやめて左を下にして横になってください。両膝はお腹の方に曲げて、手は楽な位置に置いてください。そしてゆっくり目を前方の遠い床から壁、天井をずっと見ていってください。背中の方に向けて、で楽に見えるところで印をつけてゆっくり戻ってください。昨日は望遠鏡で見ていきましたけれども、今日も望遠鏡使っていきます。右手を丸く望遠鏡を作ってください。で右目に当てます。そして左手の人差し指を1本出して、でその人差し指の爪のところをこの望遠鏡で見ていきます。今の季節だったらホタルですかね。このホタル、人差し指の爪をホタルと見立ててください。ホタルがずっと自由に飛んでいきます。で、その自由に飛んでいくホタルをこの望遠鏡で追ってください。ホタルは遠ざかったり近づいたりします。自由奔放にホタルは飛んでいます。そしてこの手で作った望遠鏡、穴はできるだけ小さくしてください。この爪が1個見える、ホタルが1匹かろうじて見えるぐらいの穴にして、ゆっくりホタルは飛んでいきます。足元の方に飛んでったりしますね。で、不規則な動きをしたり、でも楽に追ってくださいね。目でぐっと力を入れずに、呼吸も楽に。あっちの水は甘いぞ、こっちの水は甘いぞと言いながら、ホタルは自由に飛んでいってください。
はい、ではゆっくり動きをやめて、望遠鏡も外して、体の上にそっと手を置いてください。軽くふわっと目を開けて、遠くの床から前方の壁、そして天井に向かってゆっくり見ていきます。背中側の壁に向かって、ゆっくり戻ってください。どうでしょう、最初の印より遠くが見えましたか？仰向けになってください。床に体を預けてください。右側と左側を比べてください。床との接地面、右側と左側で違いがあるでしょうか？では右を下にして横になってください。同じような体勢をとってください。最初のチェックの動き、軽く目を開けておいて、遠くの床から前方の天井、そして前方の壁、天井を見ていきます。そして見えるところに印をつけて戻ってください。今度右手で望遠鏡を作って左目に当ててください。そして左手の指先、爪を見ていってください。このホタルですね、人差し指の爪がホタル。ホタルは自由に飛んでいきます。この小さい穴からホタルを探して追いかけてください。ホタルは自由奔放ですから、いろんなところに飛んでいきます。見失ったらゆっくりと探してください。そしてまたそのホタルを追いかけていきます。呼吸は止まっていませんか？呼吸は楽に、頭上の壁の方にもホタルは飛んでいきますか？楽に楽に、お尻の方や、あ、見えない、どこに行ったんだ、ホタルは。ホタル、はい、足元の方に行ったり、天井に近くだったり、手前に来たり、急に動きが速くなったり、ゆっくり動いたりしますね。はい、ではゆっくり動きをやめて、左手は体の上にそっと乗せてください。そして目をふわっと開けて、前方の床、前方の壁、天井、そして背中側の壁に向かって見ていってください。最初に比べて見える範囲は
増えましたか？はい、ではゆっくり仰向けになってください。床に体を預けてください。呼吸を楽にして今の体と床との接地面に気持ちを向けてください。今日最初に仰向けになった時と比べて床との接し方に変化はありましたか？ゆっくり頭を左右に傾けてください。動きをやめて起き上がってください。空は真っ青ですね。今日も気温が上がりそうです。涼しげなホタル見に行きたいですね。では気持ちは涼やかに行きましょう。いってらっしゃい。